みんな、元気元気元気 ?MH とポリゴンはとっても疲れてます。疲れた。!MH、最近ポリゴンはね、高長塾大は単調を聞くのにハマっているんだ。ハマりすぎて家で熱唱してるんだよ。ねえ、ポリゴン。じゃ今日は何する今日は何をする人の話をちゃんと聞きなさい。I'm tired today, so I'm going to sleep. わかった、ポリゴン。ポケモンの鳴き声の真似をしたいってことだね。では早速やっていこう。うおうおジェリース。ポリゴンやでー。ピカチュウででででせいポリゴン、どうだった？매우 좋았다고 생각해。この動画を見てくださり、ありがとうございました。